はい、お待たせしました。ハワイ、ホノルルから、今日もですね、起業家をエンパワーメントすると、そういうお話を、時間の許す限りさせていただいております。私ですね、ハワイ起業家、内田直しと申します。このコミュニティはですね、個人起業家をエンパワーメントすると、そういった、コミュニティでございます。ぜひですね、皆さんの、コメントをですね、いただいて、それとインタラクティブにですね、放送することにより、よりアウトプットも出し、皆さんのですね、知識にね、こう、刷り込まれるように、そんな、ことも考えてますので、ぜひ積極的なコメントをね、入れていただけるといいかなというふうに思います。で、クラブハウスでもですね、同時にライブ配信中ですので、Facebook で聞いてもいいですし、クラブハウスで、音声だけで聞いていただいても、どちらでも対応できるようになっています。はい。そしてですね、今日はですね、実は私もめちゃくちゃ楽しみにしてるんですけども、ついに、26日目にしてですね、大分の大社長の清松社長がですね、ライブに出てもいいよということで、今日は、ご登場いただきます。めちゃくちゃ皆さんためになるお話をね、今日聞けるんでね。今日聞いてる人めちゃくちゃラッキーです。おめでとうございます。じゃあ早速ですけども、時間がもったいないんでね、僕のオープニングコメントはとっとと終わらして、清松社長にご登場いただきます。よろしくお願いします。はい。清松社長どうもありがとうございます。大分からご参加いただきまはしい、て。大分県で一番有名な社長、吉木清松です。せーの、いいね。ってういいうふうね。に、もう僕はいつもこれで始まるんですけども、僕の講演会っていうのはね。はちょっと今日はなんか、話させていただきまして、どうもありがとうございます。い。内田いえいえ、さとんんでともない。はね、本当にクラブハウスご縁で知り合って、まあ、なんか、いろんなところで、まあ、チグリも含めて、いろんな人とこう、内田さんのグループの人といろんなコミュニケーションができて、本当にもう、よかったな、クラブハウスしてよかったなって思ったのは、内田さんとの出会いがあったからっていうふういに、やー、僕は本今当、思ってます。クラブハウスでね、ルームやってて、本当ね、こんな大社長とこんなことができるなんて、2ヶ月前は全く想像できないですからね。そんなことないですよ。本当にね、もう、内田さんなんか本当にいろんなところで、まあね、もともと楽天の、楽天賞なんかたくさん取られてらっしゃる。もう本当に、起業家としてはもう本当尊敬できる、人だと思い本当にそうです。いえいえ、全ま然す。まだまだ僕なんて、ひよっこなんで、今日はね、他の皆さんと同じように、お勉強させていただこうと思ってですね。いや、本当におこがましいんですけども、ちょっと僕の話も聞いていただければと思います。じゃあちょっとね、オープニングのコメント何件か入ってるので、早速ちょっとね、シェアさせていただきます。はい、まゆみさん、小西まゆみさんですね。お久しぶり、ライブでよろしくお願いします。ケマさん、この方はですね、オランダから参加いただいてます。ああ、本当ですか。すごいオですランダね。のテニスコーチですね。参加いただいてますね。まず、もう多分オランダはね、今ね、こっちは夜の12時、11時なんですけど、多分オランダ、朝ですね。午前中、10時ぐらいだと思う。10時か11時か、それぐらいだと思います。はい、柏木理恵さん、ありがとうございます。お楽しみ、楽しみしてました。よろしくお願いします。あ、チグリンですね。いいね。いいだろう、チグリン。ついに、あれだぞ。俺はライブをやってるぞ。清松社長と。しかも、ストリームやるからね、これ。はい。どんどんコメント入ってきましたね。今度はです。楽しみにしてました。ありがとうございます。内田さん、吉社長。これ、どれかあれですかね。知り合いかな、清松。そうですよね。そうで多しょう分ね、きっとね。僕のフェイスブックから来てるんでしょうね、多分ね。そうですよね、きっと。ありがとうございます。Facebook ユーザーさん、コンロ派です。と。ケビンと見てます。ありがとう。ありがとうございます。コンロ派です。来ました。ちょっとライブワクワクですね。ワクワクでしかないですよ。もう本当に。京田さん、本日のコラボライブ楽しみにしてます。木本社長、よろしくお願いします。どうもよろしく。木本さんと、内田さんと木本さんが繋がってるのびっくりです。これきっと大分の方ですね。そうですよね、きっとね。もうね、あれですよ。インターネットはどんな人でも繋がれるんですよ。クラブハウス様様です。コンロ派です。ありがとうございます。久しぶりに参加できて、おお、素晴らしい。
じゃあちょっと一通りね、皆さんコメントを読み終わりましたので、オープニングのぜひお話をお伺いしましょう。はい、よろしくお願いします。はい、これもともとですね、私の会社、月初の朝礼って言いまして、月始めに、いろんな人が来てもらって、うちの朝礼を見るっていう公開朝礼やってるんですよ。で、公開朝礼やってるときに、その公開朝礼のお題を、参加しますって宣言した人からいただくっていう、そういうふうに、しているんですけども、その時に、はい、参加者の人のお題が、01のビジネスと1、10のビジネス、10、100のビジネスでどう違いますかっていう質問だったんですよね。おー、はい。それでちょっと、まあ、それからちょっといろいろ考えて、まあ、僕の考えは、を今から話しますっていうことですね。はい、ありがとうございます。ちょっとじゃあ、もう、ここは使っていいですかね。僕もなんで、あれです。清松社長、オンステージに変えますので、ちょっとお待ちください。はい。まあ、一番、僕、いつも思ってるのは、まあ、こういうふうにあって、まあ、グラフ、僕すぐグラフ化するんですよ。すべてのことを。はい、はい。で、こっちが、例えば、なんていうかな、こっち、メジャー、メジャー、こっちがマイナー。はい。で、こっちがローカル。で、こっちがグローバル。っていう、そういう、グラフ。これ全部入ってますかね。はい、入ってます。はい、大丈夫ですね。はい。それで、こういうふうに考えたときに、はい。僕、いつも思ってるのは、例えば、すべての、新しいビジネスっていうのは、この、ローカル、マイナーから生まれるって僕は思ってるんです。例えば、ザッカーバーグ、Facebook 作りましたよね。はい。ザッカーバーグ、フェイスブック作ったとき、ザッカーバーグは何を、なんでフェイスブックできた、したかっていうと、もともとはハーバード大学のレガッタ部のファンクラブ通信だったんですよ。フェイスブックっていうのは。はい、まあ、映画 見られた方はわかると思います。はい、そういった意味じゃ、本当にローカル、ハーバード大学のレガッタ部のマイナーな部分、ここでフェイスブックって、うん、さ一番初めできたんです。はい。これで、よって、Facebook ここでできたんだけど、これ、レガッタ部だけじゃなくて、いろんな人が入ってきて、ハーバード大学全部でやり始めた。そうすると、うん、今度、アリゾナ大学でも、あ、これ面白いことやってるハーバード大学って言って、アリゾナ大学でもでき、同じソフトができた。で、アリゾナ大学と、うん、ハーバード大学をつなげようってつなげた。で、だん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 このローカルからグローバルの方に Facebook は上がっていったんですよね。うん、で、でも学生だけでやってた、いわゆるマイナーなとこだったんだけど、それにいろいろ企業とかいろんな人が入ってきて、だんだんメジャーになっていったっていうのが Facebook の流れなんです。で、すべてのガーファム、有名なガーファム、まあ、5つの巨大企業、ガーファムっていうのも、もう例えば、アップルにしてもそうですよね。一番目、ローカル、もう本当にマイナーな、オタクって言われてる、パソコンが大好きな人たちが、ここでやってたんですよね。アップルもそうですね。うんうん、ガレージ、本当に、ガレージを改造した工場で、まあ、いわゆるオタクだけのために、パソコンを作ってた。それが、だんだん、こう、グローバルになって、今、ガーファム、ここにいますよね。こんな風に、こう、どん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 、こう、流れていくっていう、まあ、そういう風に、だんだん流れていくものなんですよね。で、例えば、日本で有名な、あれ知ってますか？カープ女子って聞いたことあります？カープ女子。カープ女子っていうのが、日本では少し、すごく流行ってたんですよね。で、どういうことかっていうと、カープのファンを、はい、ファンっていう女子がいて、その人たちが脚光を浴びたのは、浴びたんですよ。ね、うん、カープ女子っていう、まあ言葉まで生まれた、カープ女子、もうここで生まれたんですよね。まあ、いわゆる女子で、
野球が好きなんてほとんどいない。しかも、カープというローカルチームを応援してたっていうカープ女子。でもこの人がインスタで、自分の真っ赤なカープのユニフォームを着て、インスタで上げたら、みんな、女子って思ってるんです。赤い服着たいなって。でも、赤い服ってすごく恥ずかしいじゃないですか、着るのって。なるほど。ところが、はい、カープのユニフォームだったら着れるっていうことに気がついたんです。それで、カープ女子っていうのは、真っ赤な服を着たいばっかりに、ここで始まったカープ女子っていうのも、こう上がっていって、グローバル化して、メジャー化していったっていう、そういう経緯を、すべてのものはここで始まってこういくんですよ。まあ逆に言うと、まあこういう道もありますよね。例えば鉄鋼、私のうち、鉄鋼所っていう、建築鉄骨、ビルの鉄骨をやってる会社ですよね。すごくローカルなんです。例えばうちで工場で作って、それをハワイに行って建てるなんていうことはまず不可能なんですよね。コストの問題もあって。だから、すごくローカルの仕事なんだけど、それを、いわゆるマイナーな、村の鍛冶屋から、ちょっと大きなものが作れる、メジャーな方向に振って、これは鉄鋼所、今、私の会社は、まあ、この辺にいるということですよね。まあ、これが、いろいろ輸送コストとかそういう問題をクリアしていけば、こっちに行けるかもしれない。今、うちの会社でやってるのが、今、神戸の建物を作ってます。全部で17億ぐらいの仕事を今やってますけども、まあ、そういうふうにね、こっちに行く可能性もあるっていう、まあ、そういうことなんですけども、はい。で、僕、01のビジネスって、さっきも一番最初言ったときに、01のビジネスって何ですかっていうのは、ここの部分が01のビジネスなんです。なるほど。ここの部分が一重のビジネスで、ここも一重のビジネスなんですよ。はい。で、ここは100のビジネスなんですよ。というふうに考えてもらうと分かりやすい。分かりやすい。そういうふうに考え、もし、ここで始まらない、もし起業される方、みんなね、特に男の人、次から次にこう、世のため、人のためにとか、全世界にグローバル化だって、なんか、いつもここら辺のことを考えて、いるわけじゃないですか。だから、グローバル、ここら辺で起業しようとすると、素晴らしいアイデアを持ってても、ガーファムの敵じゃないんですよ。ここで起業してしまうと、絶対ガーファに負けちゃうんですよね。素晴らしい。例えば、素晴らしい、なんか、アルゴリズムで、なんか、インターネットでなんかものを作るとすると、あっという間にガーファムの、が、そこに、その市場に入ってきて、ガーファムに持っていかれてしまう。で、結局、発案者っていうのは、仕事を失ってしまうっていう。この辺でビジネスやっちゃダメなんですって。まあ、この辺でビジネスやるのも結構危険です。やるならここです。っていうことです。僕が言ってるのは。01のビジネスっていうのは、企業っていうのは必ずここでやる、はい。で、ここでやるってどういうことかっていうと、ローカルでマイナーなところから始める。はい、いわゆるニッチのとこから始めるっていうことが、多分、楽天の三木谷さんもここから始まったんじゃないかなと思うんですよ。最初の時は。はい、でも、はい、三木谷さんは、まあ、たまたま、インターネットのまだ席があった時代にそれを始めたんで、今ここまで行ってるわけじゃないですか。でも、今この、インターネット化された世の中で、ここら辺で、こう、インターネットのもう席がないのに、ここら辺でこう、起業される方多いんですよね。なんかちょっと、いろんな、ホームページ作れますって言って起業される方はもうたくさんいますよね。はい。まあ、それこそ内田さんもよくご存知の人は、ほとんどこう、ちょっとした、パソコンの知識でこう、起業してしまう。でも、結果的には、ここら辺で起業しても、やっぱり最後はガーファムに勝てないんです。なんでかっていうと、
こういうふうに考えると分かりやすい。こっちはね、レッドオーシャンなんですよ。うん。こっちがブルーオーシャンなんですよ。うん。ですから、必ず企業はブルーオーシャンでやって、で始めてください。で、頑張ればが、頑張ってそれを、まあ、株女子みたいに、なんか素敵だねって言われるようになったらこっちに行けるし、こっちに行ったらこっちを狙えるかもしれない。で、最終的に向かうのはここにしても、こっから始めちゃ、こんなとこから仕事始めちゃダメなんですって、こっから始めなさい。いわゆる自分の周りの数人が、喜んでくれる、すごくこう、地元密着な仕事から始めましょうよっていうのが、僕がいつも起業の時に01のビジネスっていうのはここから始めるんですよっていう話をしてるっていうことなんですよね。なるほどなるほど。なんかもうでもやっちゃうでしょこの辺から。中にはもうこの辺から仕事やっちゃう人がたくさんいて、うん、まあこう基本的にうまくいかない人って全部この辺から仕事始めちゃうっていうことなんですよね。うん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 。これが、まあ、いわゆる01のビジネスを利用した、まあ、企業ってこういうことですよっていうことを僕は話してる。いつも話してる、その式なんですけども。どうでしょう？めちゃくちゃわかりやすいです。そうですね。はい、もう、その、01と一重、よくね、僕は一重は得意なんですとかっていう人いるじゃないですか。その時の一重、まあ、01っていうのはね、いわゆる何もないところから生み出すっていうので、なんとなくイメージつくんですけど、一重ってどういう感じなのかなっていうと、これを見てすごいね、なんかわかりました。重百ってどういう感じなんだろうなっていうのちょっとね、わかんなかったです。僕、自分の中で。いわゆる重百のビジネスやった瞬間、もう敵はもうガファムなんですよ。例えば、映像を流しますとかいうときに、もう相手はネットフリックスなんですよ。もうすべての人たちの、可処分時間が決まってしまってるわけで、24時間以上はこのように可処分時間はないわけで、そのうち、寝る時間とか飯食う時間とか、いろいろ引いていくと12時間ぐらいしか可処分時間ないわけじゃないですか。で、その12時間という可処分時間を今争って取りに行く、まあ YouTuber なんかもそうですけども、その可処分時間を争って取りに行って、最終的に Netflix が相手なんですよ、その人の仕事は。うん。例えばその YouTuber、有名な YouTuber になりたいと思って、今から YouTuber になろうとしても、もうここの世界、では、可処分時間がもう決まってしまっている中、新たな可処分時間を取りに行くことができないわけです。だから、もっと、YouTuber になるんだみたいな、そんな夢みたいなことよりも、ここの、自分たちの周りの何人かを幸せにできるような、そういうことを今、起業するならやった方がいいですよっていう、その何人かが本当に喜んでもらえる、そういうことをみんな、考えて、それについて起業するべきですよっていう感じなんですよね。なるほど、なるほど。なんか、この表で、なんかしっくりいくでしょ ?01、10、100っていうのが。これめちゃくちゃ納得感ありますね。わかりやすいです。わかりやすいと僕は思う。もうこれに、まあ起業についてはこれに、スキル、うん。いわゆるニッチなところで、起業するならやりましょうっていう話ですね。うん、なんか清松社長、コメント来てて、はい、ケビンからですね、俺はめっちゃローカル、かなりマイナー、どうしたら次のレベルいけるっていうですね、うん、質問が来て。そうですよね。だから、うん、カープ女子みたいな、なんか、カープ女子を、ね、目指せばいいんじゃないですか。例えば、みんなが羨む。例えば、それをインスタに上げたら、赤い服が着たいっていう、そういう女の人のニーズを、こう、ゲットできるみたいな、うん、そういう何かがないと、もう次のステージに行けないんですよね。うん、もう、
カープ女子、それとか今流行りのソロキャンプとかいうのも全部そうですよね。マイナーでローカルなとこから始めて、それが、どういう、まあメジャーになっていき、グローバーになっていくっていうのが、まあソロキャンプの流れですよね。なんか、みんながこう、それって楽しそうだねって、なんかもう一つ、もう一人ひねりしないと、ここで起業して、まあこの中で、うまくいってるところから一つ次のステージに上がるっていうのは、なんかもう一つの、みんなが羨むような何かが欲しいって、みんなが楽しいって思う何かが欲しいって僕は思ってて、それを考え出すのが、今から先、起業家は、起業して、やった人は、それを見つけないといけないっていうことですよね。そしたらじゃあ、それこそ、毎度、ケビンさんのね、鍋や毎度みたいなところは、そのカープ女子にあたる何かこう、キラーコンテンツみたいなものを作っていくことが重要ですかね。そういうことですね。毎度屋さんなんか特にそうですよね。ハワイで鍋なんて誰も考えないですよね。日本でも夏に鍋なんて食わないのに、ハワイで鍋やって、もうすごく、ニッチな仕事なんだけど、でも、そのニッチな中で、次の打ち手を、例えば、暑くても大丈夫、日本で、夏になったら、冷や汁とかいうのがあるんですよね。冷たい、そういうのも あるんですけども、夏の暑い時に鍋みたいなやつって、冷や汁みたいな形にして、冷たくて食べやすいみたいな、そういうことを、なんか一つ付け加えていくと、ハワイでもなんか鍋って美味しいなとかいうふうになっていく可能性もあるし、なんかそういう、なんか一つ、もう一つ、ひとひねりしないと、鍋屋は鍋のまんまじゃ、ハワイではなかなかうまくいかないんじゃないかな。もう暑い中、夫婦言いながら、そうじゃなくても、日本でも夏は鍋食べないのに、ハワイみたいな常夏の国で鍋を食べるっていうのは、なんかもう一つ、もう一つひねり欲しいなって、そういうふうに思いますよね。なんかでも確かに冷や汁っていいですね、なんか。そうでしょ、宮崎あたりで冷や汁って、まあ、宮崎って暑い、ところなんで、向こうで流行ったんですけども、冷や汁っていうのがありまして、本当に、冷えた鍋みたいな感じなんですよね。はいはい。そういうのもちょっと付け加えていって、まあ、選べるようにする。まあ、鍋屋さんで冷や汁ありますよとかいうのも面白いかもしれませんよね。そうすると、基本的にはそのローカルマイナー、まあ、ニッチみたいなところから行くのが正解なわけですよね。そうですね。もうこれ以外勝てないんですよね。もう席が埋まってます。今から、三木谷さんみたいに楽天作ろうなんて思っても、もう席が埋まってんですよね。だから今からはちょっと同じ楽天は作れないんですよね。はい。確かに。だから今やるべきなのはここで、みんなやって、それをなんかメジャーにする一手が欲しいし、グローバルにする一手さえあれば、まあそのビジネスで大きくなっていくんじゃないかなって思います。なるほど、なるほど。じゃあ基本的にはこれ、例えば僕なんかインターネットビジネスなので、はい、言ってしまえば、サイト1個作ったら、それこそ、世界中の人が見ることはできるけど、ターゲットユーザーとしては、もうローカルでニッチなところを狙っていった方がいいってことですかね。そういうことですね。本当に、話、よく、インターネットをやれる人、本当に優秀な人って、僕、こんな、インターネットのプログラムを作りました。ついては、説明したいので、お会いできますかって必ず言ってきます。でも、ネットでこれ見てくださいって言って、それを広めようとすると、絶対に広まりませんって僕言うんですよ。基本的には、やっぱり人は人と会わないと、何にも伝わるものがないんですよ。はい。だから、もう、多分、内田さんもそうじゃないですか。行って説明しますって、必ず多分言ってると思うし、いわゆるこういう、
ね、ネットストリーム、なんかそういうストリーム、ストリームヤード。ストリームヤードを使って、こう、うん、面談しな、するようにして話をできてるから、こう、どんどん広がっていってる。うん、だから、これを、ネットで上げて、勝手に見てくださいじゃ、きっと誰も見てくれないんじゃないかなって思うんですよね。うんうん、まあ、そうですね。人となりなんですよね。やっぱり、なんだかんだ言っても。なるべく対面してるようなところまで、仮にネットでのコミュニケーションでも、あったぐらいの感覚にできるようなところをやっぱみんな目指してますよね。そうですね。ローカル、うん、まあ、いわゆるニッチなところから始まって、それをどっち向きに広げていくか、メジャーに広げていくか、グローバルに広げていくか、それをなんか次の一手にしないといけないっていうふうに思うんですよね。うん、なるほど、なるほど。なんかいろいろ意見来てますよ。はい。読みましょう。ちょっと、はい、読んでいきましょうかね。はい。岡本さん、横軸、メジャー、マイナー、縦軸、グローバル、ローカル、すべてのビジネスは、はじめはマイナー、ローカル、Facebook はグローバル、メジャーと。そうですね。はい。はい。そうですね。右下110、右上110のビジネス。男性は最初から右上で戦おうとするから負けると。そうですね、なるほど。はい。はい、ね。ローカルでマイナーのところから始める。質問なんかあったらね、どんどん投稿してくださいね。動画、周りから確信、もう一ひねり、冷や汁、ビシソワーズ的な感じですね。毎度の冷や汁食べたい。誰だこれ。冷やしちゃう。冷やし中華と冷やし担々やる予定。ああ、やる予定なんですね。あ、そうだ。まゆみさん、宮崎出身。大分でも4年住んでました。なるほど、なるほど。最近よく思うのは、ニーズよりウォンツを作れるとうまくいきやすいなと感じてます。ニーズに応えようとすると競合が多くてレッドオーシャンですが、唯一無二のそれが欲しいっていう商品やサービスが作れればブルーオーシャンでプライシングも自由に設定できると感じています。そうですね、確かにそうですね。ニーズ商品、ウォンツ商品って使い分け非常に重要なんで、これについてまた何か機会があったら、まあ、お話しさせてもらってもいいんですけども、2つ、世の中には2つ商品がある。一つはウォンツ商品で、一つはニーズ商品。で、ニーズ商品は、基本的には、例えば、トイレットペーパーが、ニーズ商品ですよね。ニーズ商品って、なんか特別なものじゃないんですよ。この トイレットペーパー高くても買うって思ったこと一回はないじゃないですか。並べて安いからこっち買おうって思うのがニーズ商品なんですよね。はい、ウォンツ商品って、あ、ここの、このメーカーのこれが欲しいっていう、ね、例えば、僕、ビトンが大好きなんですけど、ビトン。あ、そうなんですか。買うと、やっぱりビトンなんですよね。同じ素材で同じ、ような縫製の、なんか、カバンがですね、やっぱ10倍の値段の差がついてるっていうのは、やっぱり、ウォンツ商品だからですよね。でも、ニーズ商品って絶対、もう、値崩れしちゃうんで、そういうやつはもう大手に任した方がいいんですよ。なるほど、なるほど。僕ら起業家は、ウォンツ商品しか作っちゃダメなんです。なるほど。ね。というふうに思います。いや、わかりやすいですね。これあれです。大分の今永さんでした。ああ、そうです。ああ、そうですか。はい。今永さんもね、よくね、別府の人で、特に最近、クラファでいろんな人をお助けしてくれてるんで、本当に、まあ、僕の周りにも、今永さんのおかげでクラファやりましたっていう人たくさんいますからね。今、大分では一番、なんか、クラファの中では有名な人じゃないですかね。なんかね、1000万集めましたとかなんかやってますもんね。そうですね。いつもなんか次から次に仕掛けてらっしゃいますよ。素晴らしい。なんか大分なんかあれですね。素晴らしい起業家輩出の
県じゃないですか。ああ、そうでもないんですけどね。まあ本当にそういうふうに思います。なるほど。なんか質問とかある方ね、今チャンスですからね、いろいろコメントいただくか、ちょうどね、30分過ぎたので、この後、クラブハウスにね、移動して、直接、お話しできるようなチャンスも皆さんに作りたいなと思ってますので、はい。で、せっかくね、内田さんのとこ、1500人を超えるグループメンバーがいらっしゃるから、そのグループメンバーの、みんなを使ってなんか新しいビジネスできますよっていう話も実は今日したかったんですけども、ちょっと時間がないと思いますんで、もし内田さんさえよければまたその話させてもらえればいいかなと思います。もう私はもういつでも何ならもう毎日でもいいですよ、ね、勉強したいんで本当、全然もう毎週でもいいですし、まあ、ちょっと簡単にヒントだけ言うと、全部で、こっちが購入する人で、売る人買う人の方がいいな。売る人買う人っていう、まあ、4証言あるとしたら、はい、これをこう分けちゃうんですよ。はい、で、個人対、不特定多数みたいな感じで。だから、売る人が個人、個の人が売る人で、他の人に、不特定多数に売りますっていう商売は、今、みんながやってる商売、これじゃないですか。個人、内田さんが、みんな不特定多数に人に売ります。で、よく内田さんが言ってるエンゲージメントが重要ですっていうのは、これだからですよね。うん、エンゲージメントさえ取れれば、今まで100人に対して10人だったのが、まあ、例えば50人に対して10人だったらもっと、効率いいでしょうみたいな話をこの前もされてたんでしょう。はいはい、まあ、そういう答えた、これだけはみんなこればっかり考えてるんですけど、いろいろあるんですよね。うん、答え、こう、個人が個人に売る商売。はい。で、他から他の商売。他から他の商売ってどういうことかっていうと、これ、はい、デパートがそうですね。デパートなんてのは、多くの店舗が入ってる人が、うん、多くのお客さん、不特定多数のお客さんに物を売りますよっていうのが、他対他の商売ですよね。うん、なるほど。で、一つだけ、誰も手をつけてないのがあるんですよ。はい。これは他対子なんです。他が子に売る商売。これってね、なかなか誰も手をつけてないんで、これをやったらすごいですよっていう話が、まあ次の機会があったら、やってみようかなと思ってます。これちょっと想像つかないですね。どんなビジネスなんですかね。まあ、たが子にやる商売ってね、本当にこれがうまくいけば、それこそ1500人のグループメンバー抱えてる内田さん、むちゃくちゃうまくいきますよ。いわゆる1500人のグループメンバーで、個人に対してそれを売っていくわけですから、絶対にうまくいきますよ。それは、じゃあ1500人が、個人、特定の個人に対していろいろサービスを提供していくようなイメージですかね。これね、まあちょっともう言っちゃいます?答え。いや、僕は全然聞きたいです。多分みんなも聞きたいんじゃないかなと思います。あ、そうですか。僕、こういつもこれやってるんですけど、たたい子って、いわゆる年末大売り出しの時に、チケット、1000円ごとに補助券もらって、10枚貯めたら1回くじが引けるみたいなのがあるじゃないですか、よく。ああ、はい。福引きみたいなやつ。福引きみたいなやつですね。うん、はいはい、そういうやつの時に各店舗が、いわゆる商店街がみんなで、そういう判決みたいなのを出すわけじゃないですか。はい、みんなで話し合って。はい、で、それが多くの人が個人に対してやるのは、
その福引きのイメージですよね。うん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 。で、これの本当のすごいのは、影褒めっていうのを使うとすごいんですよ。影褒め。ええ。どういうことかというと、例えば、内田さんのとこに来た人に、なんか、マイト屋の鍋って美味しいよって、内田さんが耳打ちするんですよ。はい。で、内田さんが美味しいよって言ってたから、マイト屋行って鍋食おうって行くわけじゃないですか。はい。そうすると、また、違うクラブメンバーの人、もっと簡単、もっと例を、僕全部の人たちのことわかんないから、はい、もっと簡単に言うと、商店街があって、八百屋さんに行ったら洋服屋さんの、はい、あそこの洋服も本当にリーズナブルでかっこいいやつばっかりあるよって、八百屋さんに言われるんですよ。で、その服屋さんに行ったら、あそこの唐揚げむちゃくちゃ美味しいから、行ってごらんみたいな。で、唐揚げ屋さんに行ったら、うん、あそこのお花ってすごく綺麗なんだよねって花屋さんのこと紹介されるんですよ。うん。で、みんなくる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 回って、最終的に、もう本当ビジネスのことだったら内田さんに聞いてみようっていうふうに唐揚げ屋さんがもし言ったとしたら、一つの、うん、この個人、ぐるーっとその、内田塾の人たちをぐるっと回ることになりませんかっていう話です。なるほどなるほど。あ、このこういう叩いこを使えば本当にうまくいきますよ。叩いこ、へえ、なんかリファラルマーケティングな感じですね。そうそうです。だからそう、なるほどなるほど、こういう方法をなんか使っていく。もうせっかく1500人っていう、まあ、クラブメンバーが、財産がある、グループメンバーの財産があるんで、それをこう、うまく、何々の業種、何々の業種って分けて、まあ、関連するようなところで、もう、自分のことを宣伝するんじゃなくて、誰かのことを宣伝するんですよ、クラブメンバー同士が。うん。自分のことを宣伝してても、人って、もう、あんまり真剣に聞いてくれないじゃないですか。はい、はい、はい。僕はね、こんなに大分県で一番有名な社長なんですよ。うちの会社ね、37億売り上げあるんですよって、一生懸命言ったって、なーにこいつ、なんか、自分の自慢ばっかりしてるっていうふうに取られられたら、もうそれで、それ以上話を聞こうと してくれなくなるんで。うん。でも、人のことってね、一生、例えば、内田さんってすごいんだよね。もう楽天賞何回も取って、たったに、入社3ヶ月で EC 部門で賞まで取ってんですよ、みたいな話を、僕が、内田さんのことを一生懸命褒めると、みんな、内田さんってそんなすごい人なんだって思ってくれるわけじゃないですか。うん、うん、はい。その方が、人には通じるんですよ。内田さんが自分で一生懸命、楽天賞取ったんですとか、マーケティングで、入社した3ヶ月で優勝したんですみたいな話を一生懸命しても、誰もこう、ああ、そうなんだっていう程度で終わってしまうけども、うん、これが人の口からこう、それを言われると、うん、絶対にこう、それを信じちゃう。っていう、まあ、いわゆる、うん、ネットワークビジネスの ABC っていう関係とよく似てて、尊敬する誰かのことは、一番仲のいい誰かは、尊敬する誰かのことも一緒に、絶対にこう尊敬してしまうっていう、そういう、ネットワークビジネスの ABC ってあるんですけども、それを利用してるんですよね、たたえこっていうのは。だからこれ、ちょっと、内田さんのグループメンバーの中で、ちょっと詰め焼きをして、聞かれた時に誰をこう回るようにこう設計さえできれば、あっという間に。なるほど。どんどんこう売り上げ上がっていきますよ。いいですね。めちゃくちゃいいですね。思わず顔アップになりましたけど。めちゃくちゃいいな、これ。叩いこう。これさえ作ればね。いいんですよね。うん、あと、小太鼓が一番、間違ってしまう人が多いんですけども、はい、小太鼓って気をつけた方がいいっていうのは、はい、どういうこと、小太鼓って何かっていうと、例えば保険の、
保険のなんか販売員とか、ネットワークビジネスも答え子ですよね。ね、うん、このビジネス、これやってんのすごくいいんだって自分が感動してしまって、それを一生懸命誰かに伝えようとするんですけども、言えば言うほど、この相手方の子はなんか引いてくるんです。だんだん、うん、なんかネットワークビジネス誘われること多いじゃないですか。内田さんも、うん、多分、うん。でも、一生懸命説明されればされるほど、なんとなく、ああ、なんか嫌だな、この人って。なんかもう、うん、一緒に飯食うのやめとこうとか、なんかなってきません？だいたい答え子ってそうなんですよね。だから答え子をうまくいかせ、いくようになる。例えば保険の外交でうまくいくようになるには、保険を売らない。うん、ネットワークでうまくいくようになるには、そのネットワークの商品を売らないっていう、うん、絶対それを売ってはダメなんですよ。うん、でも、いつも僕、例にとるのは、冷蔵庫の例ですよね。冷蔵庫、もう本当に水を入れて 0.2 秒で、すぐ氷ができる冷蔵庫ができました。それを、うん、指原の色がテレビで宣伝してます。じゃあ、うん、あ、内田さんそれ買いますかっていう話ですね。うん、ね、冷蔵庫、本当にすごい、高性能ですごい冷蔵庫ができて、うん、それも有名な指原理のサッシーが宣伝してるなら、うん、買わないわけないじゃないって、この人は思うんですよ。はい、でも、この人は、それをこう言われれば言われるほど嫌になってくる。なんでかっていうと、その人の家には冷蔵庫があるんですよ、すでに。うんうんうん、ね、新しい冷蔵庫、まあ、ね、0.、30分までは凍るから 0.2 秒で凍る必要もないねって思ってしまえば、もういらない、もういらない情報じゃないですか。それをなんか、はい、これすごいんですって説明されると、だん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 、嫌になってくる。でも、冷蔵庫売ってるっていうことだけは、相手にいつか知らせとけばいいんだけど、うん、決して、その冷蔵庫を売らないっていうことですね。なるほど。そうすると、冷蔵庫、この人は、いつか冷蔵庫が壊れる日が来るんですよ。うんうん。で、冷蔵庫が壊れた日に、うん、ああ、そういえば、なんか、あの人、冷蔵庫売ってたねって、うん、一番最初に頭に浮かぶようになればいいわけじゃないですか。なるほど。答え子は、絶対商品を売らないっていうのが、これが重要なポイント。売り込んじゃいけないんですね。売り込んじゃいけない。あなたは感動してるけども、うん、同じ、感動を相手は経験してないから絶対持たないわけですよね。うんうん、特に健康食品なんかそうですね、自分は食べてるからなんとなくすごいって思ってるけど、売られる方はそれを食べてないから感動なんか伝わらんのですよ。うん、それってたまたまでしょとか、はい、それだけじゃないでしょとか、なんとなく思っちゃうから、健康食品売れないんですよ、はい。基本的にうまくいかないじゃないですか。うん、ネットワークビジネス、健康食品って。うん、ね。一部の。なんかね、やっぱトップ 2% ぐらいの人しか、それで食べてきてる人はいないってやっぱね、言いますけど。そうですよね。やっぱりそうなんですよ。これ、なんか、その話を聞いて、自分がた、まあ、もうしょうがなくて食べて、経験が出、体験が出て人は、わ、これすごい、これだったらどんどん売れると思って、のめり込んでいくんですけども、やっぱりうまくいかないんですよね。で、トップ 2% の人に、こう、上納金をずっと納め続けるっていう、そういう流れができちゃうんで、これ、私の商売はどれなんだっていうのを、じゃこの4つを分けて、たたいこなんだ、こたいたなんだ、こたいこなんだ、たたいたなんだって、この4つのどれに当てはまるかをきちっと分析した上で、商売をやらなきゃいけないし、その商売、それぞれの場面でいろいろ考え、注意事項がありますよっていうことですね。なるほど。めちゃくちゃ面白いですね。この01からね、一重の話ともリンクしてると思うんですけど、ね、いきなりね、たたいたみたいなのってね、できない。そうですね、デパートを。一重とかね、住宅のレベルでいかないとできないことだし。そうですね。うん。なるほど、面白いな。
答えたが一番簡単、皆さんやってることなんですよ。うんうん、ね、まあ、ネットワークビジネスとか、まあ、保険の外交とか今はこの辺なんだけど、うん、でも、本当に僕はお勧めしたいのは、これ使ってごらんっていう話です。うん、叩いこう。そうすると、ビジネスあっという間にうまくいきますよって。確かに。これ01のステージで、そういった01のステージのみんなが集まって、たたいこやったら、すぐに一重に行けそうな気がしますね。うん、そうですね、うん。そういうことですね。だから本当に、はい、これうまく利用してね、なんかこの組み合わせで、ね、一重、十百を目指していって、ガーファーと同じ、ところに早く来たいですよね。うんガーファーすごいですね。夢はでかいな。それこそ楽天もここにいるわけじゃないですか。ね。うん、そうですね。もう孫さんもそう、多分ね、ヤフーの孫さんもそうでしょう。うん、ここから始まってんですよ、みんな。そうですよね。確かに今、インターネットの世界でも、ね、先住者がたくさんいて、今からこの世界でこうのし上がっていくのは多分大変でしょうけども。うん。なんか違うところを見つけないといけないっていうことですよね。うん。うん。うまくいくかどうかわかんないけど、三木谷さんは、これが絶対当たるんだって思って、ね、内田さんも一緒になって、こう、会社盛り上げてきて今があるわけですからね。なるほど。いや、めちゃくちゃ面白い話ですね、今日。すごい。どうですか？面白かったですか？いや、はい、めちゃくちゃ面白いです。またいろいろコメントが入ってます。はい、福引きのイメージ、影褒め、商品外で他の店の褒めて循環させる。自分のことではなく誰かのことを宣伝。あ、今日顔が出た。はい。答え子は商品を売らないと。答え子は商品を売らないってなかなかあれですね。これは新しいですね。売り込まないっていう。ハワイチーム戦。ハワイでチーム戦ですね、これは。叩い子。答え子で気をつけるべきこと。子は引いてしまうってことですね。チーム戦。チグリンチームハワイで頑張ろう。これは誰だ？ケビンさんかな？そうですね。はい。はい。そうですね。チグリンのチーム、うん、ハワイチームでやったら面白いですよね。きっと面白いことが起こると思いますね。とにかく、チグリンが今やってるハワイでプレルとか、ああいうのも、答えこうやってる人、ああいうのを一生懸命やったらいいですよ。ああいうところで自分の名前を売っといて、私実は、白シーダーやってんだ、みたいなことを、それぞれなくチグリン言ってるから、なんか、ちょっと疲れてきたなっていう時に、地区になんかそんなことやってましたよねっていうふうに一番最初に頭に思い浮かべられる人になってると思うんですよ。うん、確かに。そういう、いわゆる商品、チグリンから僕白シーダーやりませんかって言ったこと一回もないんですけども、でも、なんとなくチグリンがそんなことやってるって知ってるし、そういうことが重要なんです。それを、チグリンからもう本当に、清松社長来てくださいよ。もう本当に白石出したら、もう気持ちいいし、もうすごくリフレッシュできるんで、ぜひとも来てくださいって、毎日毎日言われたら僕絶対にチグリンとの付き合いをやめるかもしれないわけなんですか。なるほど。うざい。すごいみたいな。そういう感じになると思うんで、でも、チグリンは決してそうしなくて、ハワイでプフェルっていうことを一生懸命やってて、プフェルをハワイに呼ぶために、どうしよう、クラファーやってみようとか、いろいろやってるわけで、チグリンの名前ってどっかで聞いてるし、チグリンってもうよく見たらなんか白石だっていう、なんか、見たことも聞いたことないような、そういう美容方法をやってるみたいなことはなんとなくわかってるから、はい、なんかそういうニーズがあるときって、多分、チグリンのとこに行って、どんなのか見せてくださいよ、みたいな話にはなると思うんですよね。だから答えは本当に、絶対商品売り込んだらもう負けです。
ね、もう保険でもそうですよね。保険、売ってます。保険入ってください。これは、この保険こんなに素晴らしいんですよって、まくし立てられれば、まくし立てられるほど、だんだんもういいからもう、もうその話聞きたくないわってなると思うんですよね。うんうんうん。確実にそうなりますんで、保険屋さんは保険売らない。いつもいつも、ハワイでペルの話してればいいんですよ。で、ところでお宅何やってんですかって、いや、ちょっと保険やってましてねっていう程度で、ああ、そうなんですかって言って、いつかタイミングが来るんですよ。自分の、子供が生まれたから、ちょっと保険に入っておこうかとか、子供が大学、成人したから、ちょっと子供の保険誰か入っていっても、入りたいんだけど、みたいな。ちょっとタイミングがいつか来るんで、そのタイミングに一番、あの人保険やってたねって思ってもらえるっていうのが重要なんですよね。うん。答え、この人は気をつけた方がいいですね。そういった意味じゃ。いやー、もうなんか、1時間経っちゃうんですけど。いやー、なんかもう、Facebook ライブだけですでにもう52分になろうとしてますけども。はい。ありがとうございます。はい、どうもどうも。またなんか、機会がありましたら、はい。そしたらちょっと一旦、Facebook ライブは終わりにして、クラブハウスの方でですね、もし、直接お話ししたいっていう方いらっしゃると思うので、一旦、Facebook ライブクローズして、クラブハウスの方にちょっと移動したいんですけど、大丈夫でしょう、はい、はい。じゃあ最後、いいね、顔出しときますか。はい、最後、じゃあちょっと、悩める、世界中の個人起業家にエールをいただけると嬉しいです。はい、はい、どうも。はい、じゃあ、はい、じゃあいいですかね。はい。はい。そしたらじゃあ一旦ここで、Facebook ライブの方はクローズしますんで、いろいろね、直接お話ししてみたいという方は、ぜひクラブハウスの方にお越しください。ルームしばらく開いておきますんで、よろしくお願いします。はい。じゃあ、清松社長、今日は本当にありがとうございました。はい、どうも。まあ一応、第1回ということに、第2回があるように、ぜひ、引き続きよろしくお願いします。私もいろいろ勉強させていただきました。はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございました。じゃあちょっとクラブハウス移動します。はい、一旦ここで Facebook 終了します。ありがとうございました。はい、さよなら。もう